列車に乗ってベネツィアに行けと書いてあり、ブチャラティたちは指令通りフィレンツェ行き特急に乗った。このポンペイで手に入れたキーに書かれてある指示に従って列車に乗ったが、ネアポリス駅6番ホーム1号車前にある水飲み場にいるカメにこのキーを使い、そして列車にて娘をベネツィアまで連れてくること。追伸、君への指令はベネツィアにて終了する。水飲み場でカメは捕まえてきたが、カメにキーを使うとは一体どういうことなんだ。まさかカメの甲羅にこの八角形のキーと同じ形があるぞ。このカメの甲羅にキーそのものをはめ込むんだ。なんだ、このカメはめり込む。まさかこのカメサンド使い。うわ、俺たちもカメに吸い込まれていくぞ。なんなんだ ここは。どうやらここはカメの中のようだ。どういう仕組みになっているのかはわからんが、とにかくこれなら安全に列車に乗ってベネツィアまで行けそうだ。ブチャラティたちはすでにこの列車のどこかに乗ってるようだが、おいペッシ、この列車を先っちょからケツまでとことんやるぜ。どっかに潜んでいるブチャラティどもを引きずり出してやる。あ、兄貴、まさかやるんですか。乗客ごとやるつもりですか。言っただろうがよ、とことんやるってな。奴らは絶対いる。ザ・グレート・プルデッド、ペッシー、お前は列車の反対側を探せ。おう、ナランチャどうした、気分でも悪いのか。なんか痛かねした。年を取っている、スタンド攻撃だ。列車の中に俺たちを追ってきてる敵がいるのか。しかもこの亀の中にいるってことがバレちまったのかよ。落ち着けミスター、まだここがバレてるわけではない。多分この敵は俺たちがこの列車のどこかに乗り込んだということだけを知り、そして彼女を探し出すために列車全体を無差別に攻撃しているんだ。ミスター、お前が敵を倒しに行くんだ。俺たちのスタンドパワーと体力がなくなる前に。分かったぜブチャラティ。この乗客たち全員年を取って弱っている。死んじまった者もいるのか。やはり無差別に攻撃しているぜ。ねえあんた、助けてほしいんだよ。俺どうなっちまってんだよ。おいお前、向こう行ってろ。バカめ、くらえ、グレートプルデッド。うわあ、貴様。ジカは素早いんだぜ兄貴。プロシューター兄貴はやっぱりすげえや。これぐらいのことで騒ぐんじゃねえ。俺たちチームはな、そこら辺の大口叩いている負け犬どもとはわけが違うんだからな。ぶっ殺すと心の中で思ったなら、その時すでに行動は終わっているんだ。行くぜペッシー。ミスタが3両目から出てくるのを俺は見た。娘は食堂車にいる。列車の窓から見えた感じでは、ブチャラティは駅のホームで何か黒いものを受け取った。それだ、この食堂車で今探すの。は、兄貴、物陰に何か動くものがあるぜ。なんだこりゃ。カメかよ。そして
この亀の背中にくっついてるものの中には。見つけたぜ、トリッシュだ。他の奴らも見える。兄貴、こいつら一人足りないんじゃないですか。ブチャラティだ。兄貴、中にいないのは。兄貴。何？任務は遂行する、部下も守る。お前ごとき両方やらなくちゃならないってのが幹部の辛いところだな。覚悟はいいか。老化が急速に進んでしまう。そうか、温度差か。奴は列車内に暖房をつけ、温度の変化で俺を老化させる。氷で冷やしている間は老化しない。氷が溶ける前に次々と補給しながら奴と戦うことになるな。はい、早いな。お前のスティッキーフィンガーズの方が確かにスピードは上か。そしてこのジッパーで俺を外に追い出すつもりだな。これでお前らは皆殺しだ。そしてボスの娘、俺たちが手に入れる。娘も守れる。外は時速150キロだぞ。ブチャラティ、貴様。兄貴、決心、早く列車を止めろ。緊急ブレーキがどこかにあるはずだ。どこだ。これか。おお、間に合わねえ。止まった。兄貴、ギリギリのところで列車にしがみついてる。あんな重傷じゃもう兄貴は助からない。息を引き取るのも時間の問題だ。何よりも困難で、幸運なくしては勝てない戦いだった。次はお前の番だ。全ては俺がおめえにここで兄貴への償いをさせることで俺たちの任務は終了する。兄貴の覚悟が言葉ではなく心で理解できた。ぶっ殺すと心の中で思った時はすでに行動は終わっているんだ。こいつのこの面構え、さっき食堂車で見た時こんな目をしている男ではなかった。兄貴が言っちまう前に、兄貴の目の前でよ、償いはさせるぞ。直線だ。食らいついた。
の力に引っ張られたままだと吹っ飛ばされてしまう。逆に動いて耐えなければ。10年の修羅場を感じる。ぶっ殺してやるって戦士は怖くて言うもんだぜ。キッキーフィンガー。ギャンリの世界だ。キッキーフィンガー。アルゴテル。来やがったんだ。亀ごと中の俺の仲間を叩きつけようってのか。俺はもう死ぬんだぜ。何をやったって損はねえだろ。おめえの心に部下を失ったという絶望を残してくたばれるなら、俺は喜んで亀を叩きつけてやるぜ。さっきお前の目の中には固い決意を持つ気高さを見た。だが落ちたのはただのゲス野郎の心。落ちるだって。落ちて砕けるのはこいつらの方だ。アリーベデルチ。次の目的地に向かう前、ジョルノはこの平原で新たな敵と出くわした。敵の能力は人間をバラバラに細かくして全く別の物質に大きさまでも組み立て直してしまうスタンド能力だった。ジョルノは自らの腕をピラニアに変え敵の体に侵入させ食い込ませた。おぎどうかしたのか。ベビーフェイス、どうした。答えろ。ゴルセード黙ってろ。メローネ、すべててめえの言う通りやったからこんな目に遭っちまったんだ。影に化けろとか確実にやるとかくだらねえこと言いやがってよ。くらったのかベビーフェイス。信じられない。くそ。この新入り何者だ。こいつの情報さえあれば最初に始末しといたものを。いや、頭部まで達するそんなでかい穴は胸から背にかけてがっぽり開いているというのに。まだ動けるのか。その不死身さ、通常のスタンドではないな。お前、話には聞いていた自動追跡タイプのスタンドだな。だからそのスピード、パワーにもかかわらず本体の近くにはないのか。やろう、やってやるぜ、このダボ野郎が。ベイビーフェイス、早まるなよ。落ち着くんだ。
いいかよく聞け。カメを取られダメージも食らったようだが、おめえは負けたわけでも任務に失敗したわけでもない。トリッシュとリーダーのブチャラティを依然物質に変えたままってことは確かなんだ。ここは危険を犯すことはやめよう。現状を維持するんだ。お前はもうそいつと戦わなくていい。その荒野の中の石に身を隠せ。トリッシュは連れてき損なったが、残る仲間ギアッチョとリゾットに連絡済みだから、それぞれがそこの場所に今向かっている。隠れて仲間を待とう。いいな、身を隠すんだぞベイビーフェイス。カメのクソだ。これはカメが垂れたクソだ。俺の顔に、なんで俺の顔にこんな、なんで俺がこんな目に遭わなきゃいけねえんだ。この俺の心の痛みは、この償いはてめえの屈辱ある死でもって支払ってもらうぜ。繰り返すぞベイビーフェイス。現状維持だ。身を隠すんだベイビーフェイス。うるせえぞメローネ。てめえは何もしねえで口だけ出しやがって。てめえの言うことなんか聞いてたからこんな目にあったんだ。こいつに一、二発食らったところで俺は無敵だ。影なんかに化けずに最初から俺の攻撃したいようにしてれば何の問題なく終わったんだ。お、落ち着けベイビーフェイス。切れるんじゃねえぞ。やばいぜ。自動追跡の欠点は俺の指示を 100% 聞かないことだ。お前を破壊しなければブチャラティとトリッシュが元に戻らないというのなら必ずやる。逃がさない。そして今度はゴールドエクスペリエンスをお前の頭部にぶち込む。それでも動いていられるかな。頭部にだと？やってみろよ。お前に5発もえぐられたんだ。攻撃の間合いは覚えてる。こいつ前がぐーんと伸びたぞ。さっきよりもベイビーフェイス身長が伸びている。ここまでの成長かと思っていたが、切れたせいでまた育ち始めたのか。自動追跡スタンドは 100% 俺の指示には従わないが、このベイビーフェイスはいいかもしれん。この性格ならパワーもスピードも任せてもいいぞ。あの母親の性格が良かった。やはりあの女を選んで良かったぞ。その後ジョルノは苦戦の末遠隔操作で動く敵スタンドを倒した。一行は駐車場で車を入手し次の目的地に向かった。列車が停車したところから少し先にあった駐車場で車を調達しベネツィアに向かっていた。ボスからの新しい電子メールが来た。全員無事だろうか。娘を護衛してくれていることに感謝する。最後の指令を送る。ベネツィアの入り口、国鉄サンタルチア駅前の彫刻のところへ行き、像の中の応援ディスクを手に入れよう。以上。ジョルノとミスター、お前らは車でこの指示にあった国鉄サンタルチア駅前へ向かい、ディスクを手に入れろ。残りの奴らは俺とボートで目的地に向かうぞ。今回はトリッシュを守るため二手に分かれて行動する。ブチャラティたちと別れてからも依然尾行してる者はいねえぜ。ええ、走る車は我々だけです。何？敵だ！いつの間にか車の後ろについてきてる！俺の能力、ホワイトアルバムは空気中の水分を凝結させて走行のように身にまとっている。それで地面を滑ることもできる。ん？カメはどこだ？車の中にトリッシュが隠れているカメがいねえじゃねえか。てめえら別行動してるってことは何か大切なものを取りに行く任務だな。この先にあるベネツィアの駅にその何かがあるな。お前らがこれから駅に取りに行こうとしている何かを俺は絶対ほっとくわけにはいかねえ。スタンドを身にまとう、あんなタイプのスタンドは初めてだな。追ってくるぞ。
今度はご丁寧に追っかけてきてやがるぞ。なんで4発なんだよ、クソ。なんて演技悪いんだ。根掘り葉掘りが決まるのよ。根掘りは根っこが土の中に埋まってるからすげえわ。だが葉掘りってどういうことだ。葉っぱが掘れるから捨てろよ。フランスのパリは英語でパリって言うのに、日本でベネチアはみんなベニスって英語で呼ぶんだよ。イタリア語で言ってる。やばい、気にしなくてボケだ。なんて残り4発なんだよ、クサ。なんて演技悪いんだ。ミスター、僕らの最優先は例のものをゲットすることです。あれを手に入れることが僕らの勝利である。奴の敗北です。分かってるぜ、ジョルノ。だが勝利ってとこが気に入らねえ。奴をぶっ殺して俺もおめえも無事であれを手に入れること、それが勝利だ。いいな、ジョルノ。運河に突っ込みます。ミスター、急いで車から脱出して岸に向かってください。わかったぜ。逃がすわけねえだろ。飛び込んでみろよ、ミスター。奴が沈んでる今のうちに例のものを取り出して、早くこの場所から退去をしねえと。ライオン像のどこかにディスクがあるはずだ。奴が石像に近づいていく。まずい。それらしいものは見当たらねえな。え、なんだ。石像に何かあるぜ。これはコンピュータのディスク。やはり情報だ。お前らが手に入れようとしていたのはボスに会う方法だ。やったぞ。これで俺たちがボスの正体を暴きに行けるぜ。てめえらを始末してからよ。おー、無駄なあがきをしに、とどめを刺されによ。ふっ、リスクはもうない。手に入れるには奴を倒すしかない。No!
んで残り4発なんだよ、クソ。なんて縁起悪いんだよ。用心してください。奴に同じ攻撃は通用しません。彫刻を利用してやる。お前にあの世に旅立つ覚悟をしてもらうぜ。そして鉄柱にぶっ飛ばして突き刺してやる。今の押し切るつもりか。返り討ちにしてやる。真の覚悟はここからだ。ピストルズ、てめえらも腹をくくれ。甘いぜ。黒刀を気合入れろよ。弾丸の無駄だな。俺の能力ホワイトアルバムは水分を凝結させて装甲のように身にまとっている。やろう。てめえの弾丸の時は撃ち抜けねえって言ってるだろうが。これじゃ無駄だ。覚悟の強さが上なのは俺の方だぜ。なんで残り4発なんだよ、クソ。なんて縁起悪いんだ。こいつは無駄だ。どっちも甘いぜ。新入りのくせにいつの間にかジョルノの言ってる通りにことが動く。しかも俺の幹部であるかのように俺を動かした。ミスター、ディスクは無事ゲットしました。あなたのおかげで。おめえの能力を期待してなきゃとてもできねえ覚悟だったぜ。俺が死んじまわねえうちに早く俺の傷を治せよ、ジョルノ。もちろんです、ミスター。しかし、ゴールドエクスペリエンスの能力は正確に言うと、治すんじゃなくて体の部分を作るんですから、痛みは当然残るんですからね。後で文句は垂れないでくださいよ。痛えよ。もっと優しくやってくれよ、チョルノ。だから無理ですって。ギャングなんだから騒がないでください。
かり遅くなっちまった。お、いた。おい、ミスタージョン。ジョルノ、もっと優しく。そか、ダメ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 。優しくして、優しく。服を脱がせないで感じる。ああ、ダメ、もうダメ。うわ、あれ、急に目にゴミが入った。見えないぞ、二人なのかよくわからないぞ。見てない、俺は見てないぞ、なんにも見てない。もしも無事なら、そろそろ到着した頃か、このベネツィアに。肝心なことは最後にあるものだ、我が娘トリッシュよ。